開始。行くぞ。おっ抵抗はうんゲラうんゲラまさかのマガタマ。おっカトンアマテラス、行くぞアマテラス、アマテラス、アマテラス、カトン抵抗消えてもらう。アマテラス、ここまでは前座に過ぎん。アマテラス、行くぞ。こちらだ。抵抗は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 なぜ弱いか、足りないからだ。